いつも動画を見ていただき誠にありがとうございます。ゴルセオ TV ザプロコーチの山田です。今回は下りのアプローチ、グリーン周りでエッジからボールまでは近くて、エッジからピンまでもある程度近い状態で、かつグリーンが下りになっていて、通常のアプローチショットでは球が止めれないよっていう方に向けて、もう少し近い距離でもふわっとしたボールが打てるような打ち方を今回はお伝えしていきたいと思います。この動画を最後までご覧になっていただければ、確実に至近距離でもふわっと打つ方法が見えてくると思います。そして今回紹介する方法はとっても簡単な方法なので、すぐ誰でも実践できると思いますので、ぜひ動画を最後までご覧になって試してみてください。それでは早速紹介していきましょう。まず最初にカメラマン翔子、どうですかこういう状況。まあパター使ってもいいのかなとは思うんですけれど、まあちょっとパター使うにはっていうところですよね。まあ食われちゃうし、どうしても距離感が出にくいっていうところがあると思う。これがもうあと1ヤード2ヤード前だったらね、全然パターでいいと思うんですけど、うん、これが 2,3 ヤード離れてくるとやっぱりちょっとやりづらいかなと。でこういう時にまあ皆さん困っちゃうのが、一回ちょっとやりましょうか。通常のアプローチですよね。右足の側に置いて、まあノーマルの打ち方、はい、この打ち方だとどうしてもボールって前出ちゃうので、低く出ちゃってもこう来すぎちゃう、こういう感じで、ね、でまあこういうミスをするというか、まあ、下についちゃって、まあ、離れすぎて次のパッティングも沈められずボギー打っちゃうとかっていうことが多いと思うんですよ。はい、もちろん上に弱く打っちゃって上につくよりは下についた方がいいです。はいはいはい、まあ、でもやっぱりこれでオーバーしすぎて結局2メーターも3メーターも離れて次のパッティングが入らなくなってしまったら、せっかくパーが取れるチャンスだったのに取れないとかっていう風にもなってくるんで、まあこういうところ一つ技術持ってね、クリアすることによってパーを取れる確率が上がると。でその中で一番大事になってくるのが、こういう状況というのはやっぱり、まあ、冒頭でもお話ししたように死に球を打つ。はい、で死に球っていうのは、まあ具体的に言うとボールの出球の高さ自体は少し上がり気味です、短い距離でも。はい、でその時にスピン量に関してはほとんどスピンがまあかかってないというか、ナチュラルな状態でかかっている状態で、落ちてから傾斜に対しての惰性で転がっていくのを死に球って言います。はい、でこの死に球が打てるようになってくると、この傾斜に乗せることができるので距離感も出しやすいし、まあ下りの傾斜に対して下りの傾斜分転がってくれるっていうのがあって、距離感が出しやすいです。ですごい難しく聞こえると思うんですけれど、今回はその死に球の一番簡単な方法をお伝えしていきたいと思います。はい、まず死に球を打つ条件としては、基本的に左足下がりだと難しいです。なのでまあ平坦もしくは左足上がりの状態で打つようにしてください。まずこの条件が整っていないと基本的には難しいです。でまず打ち方というか構え方ですね。構え方としては、まずボールの位置はいつもの通常のノーマルの位置よりも少し中に入れてください。左側ですね。はい、だいたいイメージとしてはもうほとんど足は揃えてると思うので、左足のかかと線上ぐらいに置くようにします。はい、その状態でフェースを開きます。はい、そしてグリップエンド、いつものように出してしまうと完全にフェース開いた時にシャンクしやすくなってしまうので、グリップエンドは左股関節内側ぐらいを向けるようにしてください。はい、この状態でフェースはだいたい1時ぐらいに向けるようにします。そしてその状態で合わせていただいたら、右手ですね、右手を少しだけいつもよりもかぶせてウィーク気味に握ります。そしてこの状態で少しハンドアップしてください。ハンドアップってのはこの状態ですね、少し前傾を起こす。もちろんこの分近づいてもらって構いませんので、一度横から見てもらうと、真ん中に置いて、真ん中にちょっと左に置いて、フェースを一時の方に開いたら、グリップエンドを左股関節内側に刺して、右手をウィーク側、ウィーク気味に握る。そして少しハンドアップしてその分近づきます。体重は軽く左、これだけです。あとはストローク振り方についてはなるべくこの手首の角度変えません。右手のこのウィークにした角度を変えないように意識してもらって、肩の上下の運動で打っていきます。イメージは右肩上、バックスイングでは振っていくときは左肩が上、このイメージでストロークをするだけです。一度打ってみます。この状態で近づいて、
あとは体重左にしたら右肩上、左肩上です。今軽くポコンと上がって、まあ、傾斜に沿って飛んでたの分かると思います、はい、はい。もう一度いきます。まずフェースを開く、球は左足より、そしたらグリップエンドを左股関節の内側に向けて右手をかぶせるようにウィーク気味に握る。そしたら少し近づいてヒールを浮かせるようにして体重は左、あとは右肩上左肩上で、お見事ですね。こうすると皆さん今見て分かる通り、球がふわっと上がって、高々10ヤードの距離でもボールしっかり上げれるようになります。今だいたいキャリーさせてるのは5ヤードぐらいかなのところにキャリーさせてるんですけど、キャリー5ヤードでもふわっと上げる打ち方ができるようになるので、結果として死に球が打てて寄る確率が非常に上がると。これね、下りの傾斜ではめちゃくちゃ使えるショットなのでぜひやってほしい。でこの打ち方何が利点かっていうと、変えてるのって基本的には握り方だけなんですよ、まあ、球の位置とかそういうのも変えてますけど、基本的にはこの握り方を変えてフェースが返らないようにしてるんですよね。いつも通りやっぱり握ってしまうとフェースのターンが入りやすくなってしまう。でしかもこの動きってパターの動きに近い動きをしてるので全部固めちゃってるんで、この時にグリップをストロング気味、まあ、いつも通り握ってしまうとスッとターンが入って飛んじゃうことがあるんですよ。なのであえてウィークにすることに、まあ、肘はこう外向けちゃダメですよ、はい、肘は外向けちゃダメですけど、肘を下向けてウィークに握ることによって手首の角度をキープして、あとはこの状態にすればフェースの向きは変えずにストロークができるようになってくるんで、この打ち方を覚えておいてもらうとめちゃくちゃ有効です。さあ、カメラマン初号から一つ質問があるということで、はい、行きましょう。今の死に球みたいな、まあ、今さっきはまあフェアウェイというかカラーというか、はい、まあ、下りのね至近距離からのという感じでしたけど、はい、これ実際こういうラフとか、はい、結構ラフ深いかなと思うんですけど、そうですね。でかつエッジからボールまでが遠くてエッジからピンまでが近いみたいなね、はい、こういう場合でも有効なのかなという。有効です。おしかもこの場合はシンプルに振り幅を大きくするだけです、はい、ある程度もうこれでできちゃいます。少しスタンス広めにしてもらって、さっきよりも、まあ、狭めでもいいんですけど近ければ、まあ、あのキャリーをしっかり出したいので少しスタンス広めにします。で同じようにフェース1時から2時の方に開いてもらって、少しウィークグリップ気味、これ気をつけるのは絶対肘をね外向けないようにしてください。肘は下に自分の方に向けたまんまで手だけウィークにする、はい、あとは少しだけ体重左ハンドファーストにならないように、なりすぎないように、多少ハンドパースですけどね、はい、でこの手首の角度をキープして、あとは体の回転のみで大きく振っていくと、こうやって球が上がったの分かりますね、はいはい、はい、もうふわっとロブ系の球が打てるようになります。もう15ヤードから20ヤード以内のロブやったらもうこれで十分。こっちもありですけど、これコック使って下抜くっていう、なかなか距離感難しいです。やっぱ下抜けたりもするんで、これやったら結構機械的に動けて、こうロブも簡単に打てるので、こういう感じで、おーそんな感じですね、はい、まあ、だから基本的にこの動きであれば20ヤード以内はもう振り幅だけで対応できます。気をつけてほしいのは逆にコックをしてしまうとヘッドの加速が入って、まあ加速が入った分どうしても下抜けやすくなるとか、逆に当たると飛んじゃうとかってなっちゃうので、体の回転を大きくして振り幅を大きくするようにしてください。体の回転で振り幅を大きくする、うんうんうん、はい、
っていうイメージですね。そうすると自分の振りたいスピードで振れるようになります。なるほど。さあ、いかがでしょうか。カメラのショーも良かったですか。はい、ありがとうございます。このように、こういった、まあ、ちょっとニッチな状況といいますか、まあ、ゴルフ場でよく遭遇する局面だと思うんですけれども、こういったところの対応の仕方とか、それに対しての、まあ、最も簡単な打ち方とか、そういったものをこれからも我々ゴルフ場 TV でお届けしていきたいなと思いますので、ぜひ気になる方はチャンネル登録、そしてこんなことを教えてほしいよっていうのがあればコメントに書いていただければ、それを元に動画作りたいと思いますので、ぜひよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録はこちら。あなたへのおすすめの動画はこちらです。また見てね。バイバーイ。バイバーイ。